ただいまから株式会社柏原コーポレーション提供のミニ花火を打ち上げいたします。柏原グループでは暮らしに関わる周辺事業をグループ全体で取り組んでいます。街を、生活を、インフラを、すべての資産を守り続けるトータルイノベーションカンパニーです。ただいまのミニ花火は株式会社柏原コーポレーションの提供でした。